そんな寒くなってるんだ。みたいだね。国西さんが選んだってことはなんか意味があるのかな。いや、国西さんは噂だけで選んだみたいだから。安い。海塩ね。日本語も。え？日本語？違う違う、だから大きいが昔ほら。いやいやいや、ネーミングは日本語なんかそれともなんか。いや、なんだか意味わからない。あれ。海塩なんかちょっと日本っぽい名前じゃん。まあね。ここに海塩って見るし。なんかあるでしょ。あるよね。はい、ということで頑張るぞ。よし。はい、こちゃん出ました。あれ？あ、どうぞ。